関谷富士30歳誕生日おめでとう。ありがとう。はい、いつの前なんだけど。まあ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 、いいじゃない、うん、ありがとうございます、うん、いやそれはすみません、フージティーフージティーだけど、これあの別に申し合わせたわけじゃなくて、うん、いや俺はだからその、うん、誕生日おめでとうで、ああなるほど、そうフージティー来てこようと。ああそうなんです。いや全然そのトークするのは聞いてたけど、何するか決まってなかったから、うん、いやもうその30歳になりましたっていう、うん、まあ、うんうんうん、あのご報告、はい、ですよね。まあそうですね、皆さんに、皆さんのご報告、はいはい、うん、と、はい、まあその他諸々のちょっと話その他諸々、その他諸々の話。あ、本当ですか、うん、はい、というわけで、まあ、とりあえず祝い事なのでね、はい、あ、本当ありがとうございます、はい、リモートですけども、はい、あ、一緒にあのケーキをね、はい、はい、僕は食べたい、いや一緒にってないけど、ね、藤君に買ったんですけどね、リモートなんでね、残念ながら僕だけです。あ、ありがとうございます。お供え物みたいな扱いでやめてよ。残念ながら食べれるのは僕だけなんですけど、はい、あ、分かる、はい、まあ、それはもう、うん、食べてください。僕の分まで。フージに買ったやつだから。あ、ありがとう。いやでも、いや、すごい複雑なんだよね。その今目の前で食べてくれてるからまだいいけど、うん、まだいいけど、あ、俺は食べてないなっていう。そう。いやでもね、ありがたいことですよ。うん、いやでね、うん、この前ちょっと話したじゃない。うん。フージの誕生日プレゼントどうしようかっていう話。ああ、はい。うん。言ってくれましたね、はい。悩んでて。おー、ありがとう。でもまあ大方決まったんだ、俺の中では。あ、本当に。うん、うん、ピアスやっぱりあげたいなって風刺に30のやっぱ角で惜しくして。痛い男女がの20歳があげるやつですよ、うん、あの痛い男女が20歳にあげるやつ。風刺にピアス買ってあげようかなって。だからあのちゃんとあの病院代もよ。病院でちゃんとお医者さんにやってもらうの。お医者さんにやってもらうのも込み込みでピアス買ってあげよっかなって。まあ、がっつりやっぱさ、今たまにね、うん、あの、うん、配信とか、それこそオルガン坂とか呼んでもらってるじゃん。うん、がっつりやっぱモデルさんの横でさ、うん、耳に大穴開いてたらやっぱダサいよな。あれこの人、ピアスしてる、こんな感じなのに。でもピアスの穴開けたわけじゃん、過去に。一回開けたけど、もそれもだから22の時開けたって話してるじゃん。うん、やっぱそれで1年、うん、2年つけて、うん、もう全然つけてないからね、そっからは。あ、でもつけてたんだ。あ、つけてた、つけてた。岸辺露伴みたいなのつけてたよ。垂らすタイプの。うんうん、プラーンってするタイプ。つけてて、うん、あ、いいな、とは思ってた。いやー、まあ、それは思ってたよ、一回。いいなって。うん、いいなと思ってたけど、うん、やっぱその、ま、その時の相方に、その俺が一番これいいなと思う、なんかこう、ちょっと大きめの、丸くて、うんで黒縁にこう、うん、あの黄色の石入ってるみたいな、うん、やつをつけてた時に、うん、あのロックマンの回復アイテムって言われて、うん、それを、うん、それからあれダサいもしかしてってなって俺が、うん、そこでそれからもうつけてない。え、でも今だったらさ、それ言われたらさ、うん、わ、そうだよ、ロックマンの回復アイテム俺耳につけてんだよってなんない。あ、いやだって当時はだってもう本当にかっこいいと思ってたから、うん、それはやっぱはか恥ずかしくなっちゃうじゃん、それで言われたら。なるほどね、そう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 、うん、別に今は別に恥ずかしくなんないじゃん。まあいや逆にね、その、うん、誕生日プレゼントで開けましたっていうのは、うん、うん、まあ逆に面白いなと思うし、うん、嬉しいなと思う。一応第一候補ピアス。一番最初がピアスなんで、うん、第二候補とかもあんの、まだ。いや特に考えてなかったんだけどね、うん、でも岩下くんがちょっとくれたもの見てていいですか、うん、じゃあせっかくだって。あ、いるの、そこに。うん、うまっ。うまいわ、ショートケーキ。うん、うん、あ、これですね。いいじゃん、はい、うん、ラシがくれたこのなんだっけな、20インチマリオ。20インチマリオ60センチ。うん、これは岩下くんもツイッターでしたけど、うん、本当にあの任天堂ショップのオブジェクトパクったみたいになってるね、俺なんか、うんうん、すごいでかい。いいじゃん。うん。だから俺あれだ。じゃあ、封じ用のピアスとそのマリオ用のピアス買ってあげるよ。なんでだよ。なんで俺これにお揃いでつけてんだよ、俺。で、こうやって持ってやんないとダメじゃん、じゃあもう。ゲームとかも。ダメかなぁ。マリオ。
いやまあそれはもう任せますよ。俺は別になんかこれもいやそれもらっても困るわみたいなさ、うん、感じでもないじゃん、もう30だし。いやでも一応穴開ける可能性があるわけじゃん、耳に。そうよ、そこだけよ。だから俺が今気になってるのはどう説明しようってなるからさ。え、でも開けてたんでしょ。開けてたことは今もうさすがにないと思うけど、うん、じゃあ別になんかそうだ、俺自身に、うん、そのなんつの怖いとか違和感はないよ全然。あ、今さら一回やってるし、いいんじゃない。ただ、うん、ピアス履いてんなってなった時の説明が大変っていう。ああ、いや、誕生日プレゼントでピアスもらったんで穴開けましたらいいじゃん。ダサいダサい。相方に30で31の相方にもらったらやばいでしょ。で俺ピアス履いてないのな。そう、ピアス抜き芸人とかもないし。どういう話ってなるでしょう。それはでももう任せますもん、それは身を委ねます。そうだから結構ねみんな、うん、あの言ってくれてますから、うん、作家の佐藤さんもしかり小池君もしかり。ピアスかな。去年それ誕生日プレゼント、それ帽子だもんね俺、あのポンコツ の、 ああのポンコツ帽ね、うん、はいはいはい、ポンコツ帽、ね、そうだよね。2軍になっちゃってますけど。え、あれ1軍じゃないの、これやっぱ今はこのこれが1軍。あ、まあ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 、そのグッズはね、裏まあでもこれかそれかみたいな感じ。ポンコツ帽でもたまにかぶってるよね。ああ、かぶってるかぶってる、かぶってるかぶってるはおかしいけどね。うん、何がポンコツって書いてある帽子を、あ、かぶってるかぶってるはおかしいよ。あんなでかく書いてるのないから、ね、なんか撮影の時とかならわかるけど、普通にかぶってるよ。普通にかぶってるのはやばいぞ、やっぱ読まれるもん外で。やっぱあ、ポンコツってまさかポンコツじゃないだろうで読んでくるから、ね、あ、ポンコツは書いてないだろうで、したらやっぱポンコツじゃん、それですれ違っちゃうけど。なるほどね。いやでもなんか前、うん、その裏でも喋ったけどさ、うん、やっぱ身につけるものをあげたいなって思うんだよね。俺に思わないのよ普通は。なんで彼女とかさ、うん、ね、そういうのができたら思うけど、多分。いや、その、だから、言ってたじゃん、うん、旗から見た、うんうん、その、似合うものって、似合うじゃん。ああ、まあね、自分で選ばないものというかね。そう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 。うん、それは確かに、周りから見た、客観的に見た結果、似合うものだからね。そう。うん、ポンコツ帽しかり。ああ、まあ、それはね、確かに、ちょっと面白かったし。うん。ピアス。あの後ろ止めないタイプのピアスあげたいのよ俺。どえすって奥のわかる、こういうこういうやつ一番似合わないって、一番似合わないって あげたいんだよな。怖いなそれ。だからもうここら辺にあるわけでしょ。そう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 、多分ピアス本体が、うん、そんなんつけたことないわ。いやそれ予定、一応予定ですね、一回ピアス見てからかな。やっぱそれでももらったら、うん、もらいましたとか言わずに普通に動画撮るわ一回。なんで？ピアス。いやいや、ちゃんと、あれだ、もうコメント欄で いないかな、穴開けてくれる人。いや、いねえだろ。なんだピアス穴開けしって。いや、なんかそういうことを職っていうかさ、一応病院の先生やってくれるじゃん。整形外科なのかな、あれは。整形外科なの？俺も開けたことないから分かんないけど。うん、俺もなんかもう声援のなんか、ピアス、あれね。うん、あれでやったから。なんかあれを病院に持ってってもいいし、うんうんうん、その病院にあるやつでもやってくれるって聞くけどね。もう開けますよーって言わなくない多分。30の男。タトゥー代とかどう？タトゥー嫌だって。タトゥーが一番嫌だ。ちっちゃくても大きくても嫌だもん、ね。ここにちっちゃい星入れようよ。これもださ、いや、何でジョースター家の一員なんだよ、ここで。たまにいるじゃん、歩いてて、なんか、ここに星入れてる人。いやいや、ジョージョ好きでしょ。ジョースター家、大体30まで死んでるし、しかも、ジョセフぐらいだから、生きてんの。入れ墨代ありだね。でかくても嫌だし、もちろん、ちっちゃくてもすごいダサいじゃん、なんかちょっと入れたみたいな。なんか、30で。一緒に入れる？なんでだよ。あゆのマークみたいなの入れる。裏切りマンキーコングマーク。ああ、いいじゃん。うん、半分ずつ。ハート、ハートの、ハートで、肩ハートで、そう、裏って書いて、もう片方ハートでギリって書いて。剥がさなきゃだめだよ。ただだ。怖いな。入れたことないでしょって。ないよ。
ないないない。俺のおじいちゃん、俺のおじいちゃん入ってる。え、タトゥーじゃないそれ。入れ墨よ。入れ墨。タトゥーって言わないそれ。そうそうそう、入ってんだ。入れてる人に会ったこともない。会ったことないですか。あの、知り合いになったことないわ。うん。一回あの、なんか、バイト先のすっごいおとなしい先輩、うん、女の人の、全然関われなかったんだけど、うん、その後で聞いたら、なんかその彼氏の人に聞いたら、あ、ケツにバラついてるよ、みたいな。もう話せないあの人とはって絶対に。俺の父ちゃんも入ってるわ、そういや。入ってんの、うん、入ってんのかい。入ってる入ってる。俺のおじいちゃんはなんかどうだかな、腕高に、うん、なんかすげえおしゃれな、うん、蝶々アゲハ蝶みたいなの入ってて、うわ、ちっちゃい頃に俺が、あ、うわ、すごい かっこいいみたいな言ったらしいんだって。もう物心あんまついてない頃に。わかんない頃に、ね、そっから一切俺に見せてないんだって。あ、やっぱそこはあの分別があったというか。へえ。別にあの そっち系の人じゃないよ。あ、分かってる分かってる、うんね、うん、で親父は中学校の頃にここに入れてる、うん、でかいな。心臓はやっぱでかいわ。心臓に おばあちゃん大泣きしたらしい。度胸試しで入れたらしい。あ、ね、うん、まあ、そういう時代よね、うんうん、狂犬って呼ばれてたから。いや、嘘、知らねえけど。狂犬って呼ばれてたの、お父さん。うん、西沢健。絶対西沢健はダメよ。西沢健って、西沢健って名前なの。あ、名前、ね、それで狂犬って呼ばれてた。それはいじられてるよ。いじられてる。あの同級生のお父さん、うん、はいはいはい、が俺の親父と同級生だったらしいんだけど。ああ、はいはい、なるほどね、うんうん、剣は殴ることしか知らなかったって。いや、拳の剣。いや、名前です。拳の剣だな、聞いたことあるけど。本当かどうかは分かんないけど。タトゥーに関しては一応、うん、なんかこうあれはあるんだ、造形はある。一応家系はタトゥー入ってる。俺は入ってない。そうね、俺は俺がそれ受け継ぐんだ。代わりに受け継いでくれよ。受け継がすね。俺は全然そういうの入れる気ないし、興味もないけど。絶対嫌だよ俺、うん、入れたくないもん。いや、俺もちょっと入れたくねえな、タトゥーは。タトゥーは入れたくないね。タトゥーなんかその後悔するとかじゃなくて、もう今入れたくない、うん、普通に将来を考えなくても、うん、怖いよ、はい。うん、まあまあまあ、うん、でもなんかそういうなんか形に残るやつがいいな。30歳だからこそ、30歳の時に入れたものって入れときたいのに。どういうわけなんだ。いや、まあでも30でも全然自分は実感ないね。実感ないっていうか、うん、いや、そうでしょう。みたいな、特にない。いや、でもね、やっぱ少しずつなのよ。マジで。あ、まあ31のね、まあ、今年31か、うん、実は9月。どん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 その触ったことない RPG をやるのが辛くなっていくから。うわ、うわ、なんかちょっと怖いし、なんか分かりそう、それ。え、もう分かんない、なんなら。だから、その新システムにこう、馴染めないって感じでしょ。そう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 、だから、うん、なんだろう、ファイナルファンタジーとかさ、うん、ドラクエとかは、やれんのよ、うんうん。まだ。でもその思い出補正がない RPG を今からやってくださいが、あ、結構つらかったりする。やっぱゲージ1本増えると俺億劫になるもん。ああ、うん、知らないゲージが1本増えたら、はいはいはい、まあまあまあ、それがね、年取ったってことなんですよ。なるほど。でも28ぐらいからそれはなんかあったから、うん、そういう片鱗が。だから逆になんか30になったからうわーみたいなのあんまないね、うん、まあまあ、っていう感じ。そう、こっからだろうね、多分。あ、すぐよ、もうすぐ50よ。マジで父親に言われて一番やっぱ、うん、まずちょっと本当に頼むから痩せた方がいいぞみたいな。あの、マジでこっからが無理になるって、その、うん、直せなくなるって言われた、うん、30からがその太ってるっていうのを。最近のその富士の低たらくを見て、てか、まあ、体型がやっぱり気になるって言われた、うん、その30歳からはやっぱ痩せづらくなるからって、うん、でも父親60近いけど、あの最近あの、うん、プチヨガ、プチ断食っつって、うん、8時間じゃあ16時間だから、うん、5としか食っちゃいけないみたいな、うん、やつあんのよ、うん、丸々16時間食わない、はい、で食って、で最後また食ってまた16時間みたいな、うん、そう、それやってもう本当にガリガリになってるからね今。いや、怖いわ、それはそれで。すげえ心配になったけど、うん、まあでも健康だって言われたから、あ、じゃあじゃあみたいな、うん、まあフージーはやばいよ今マジで。そんなことないけどな。だってチンチン見えないでしょ。いや、見える見える見える。立った時に。いや、見える見える見える。
あ、ほんと？こんぐらい。こんな感じ。いや、もうほぼ見えてない。ほぼ見えてない。ほぼ見えてないじゃん。いや、それはやばいって。まあでもね、あの、聞いてた話だったから、それって全部。うん、太ってると見えなくなる。ああ、太ってるとちんちん見えなくなるって。これが、おこういうことかっていうのは。なんで喜んでんだよ。初めて見た。そう。それはだから、ちょっとだ考えます。だ今こそ、それこそ運動しづらい時期だから、うん、室内運動を考えながら、ここね、うん、いや、生活しようかなと思ってます。はい。まあちょっと近々、うん。まあ、プレゼントを多分渡すと思うから、あ、わかりました。それは楽しみにしておいてください。もちろん。まあ、それちょっといつになるかわかんない。はい。まあ、でもちゃんと渡すんで。あ、いつでもお待ちしてます、はい。ありがとうございます。はい。まあまあ、そんな話。もう本当に俺の味噌汁の話だけで、うん、大丈夫ですか、本当に。いや、大丈夫、大丈夫。ありがたいことですね。うん、まあでも、あの、めでたいことに、7月の23日に芸人ギルドライブが、再開できると。ああ、あれ大丈夫なの？そうなんですよ。でそこら辺なのよね、やっぱり一番、その吉本が一番こ、悩んでるとこというかさ、うん、やりたい、ルール的にはやれる。うん、ね、とか、っていうのはあるんだけど、やっぱやって大丈夫か、うん、これっていうのが拭えない。うん。なんか配信で有、なんか有料配信とかじゃダメなの？できないのかな？どうなんだろうね。まあ、その、なんつうんだろう。あの、お試しじゃないけど、せっかくできるようになったからやりたいっていう中に、うん、多分芸人ギルドのとことんゲームライブがあったっていうのはあるかもしれないけど、うん、まあ、やっぱちょっと今また不穏になってきてるよね。その、世間の状態というかさ。うん、その、ね。結局感染数とかも見た200超えてたぞ。なんか跳ね上がったよね急に、うん、そうそうそう、もう止まらないあれ知ってるなこの人、もう止まらない見た、あの、うん、北海道のあの感染者のグラフが北海道の形になってんの。え、こうグワーってなってるってこと？そう。もう本当にまんま北海道のあの上んとこの、うん、形に湧かないがある、うん、話題になってて、まあ、北海道はまだ落ち着いて、東京がやばいねやっぱね。ね、で、うん、ほら鹿児島はさ今すごい大雨でとかなってるじゃん、うん、結構ね今まだおとなしくしてた方がいいなっていう。いや、そうだね、おとなしくしといた方がいいね、うんうん、そんな時期ですよ、そんな時代に30ですよ私は。いや、そうよ、うん、でライブやろうとしてる。いや、怖いな、なんか大丈夫かな、もうライブちょっと不安だな。ちょっとね、まあ、そこら辺は、話し合いつつでね、うん、やっていきますので。まあね。うん。ギリギリまで、まあまあ、チケットとかもあれなんで。うん。まあでも、そんな中で7月も超えてね、うん。早く無事、いろいろな活動が再開できるようにと、うん。というところで頑張りますので。はい。私も30歳の今年はね、1年間、はい。まあ、いつも違うようになるのかと、うん。いうところでございますけど。まあ、おめでとうございますということでね。はい、ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい、それ30歳も頑張りましょう。はい、頑張っていきますので、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、というわけでまたお会いしましょう。はい、ならさよなら。チャンネル登録お願いします。